その一撃に覚悟。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。その一撃に覚悟を。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。これも神の脅し飯。早速力試しといくか。私が望む未来のために。女神様からの新たな使命ですね。新たな魔法でお助けいたします。力がみなぎってきたわ。勝った。はい。そうか。坊主。はい。ボーゼル。世界すべてとはいかないが、
これでお前の理想の一部は、死んでもらう。邪魔はさせないわ。甘く見ると痛い目に遭いますよ。今楽にしてやるぜ。あなたの相手はもう飽きました。闇の世界は素晴らしいぞ。